トップバッターは地元富山を中心に北陸で活動するアイドルグループピコピコレボリューションのライブからスタートいたします。この5月の水橋港祭りにも参加をされまして、祭りを大いに盛り上げてくださいました。では早速ステージを行っていただきましょう。どうぞ。
さつきです。るっちゃんです。ゆなです。せーの、ピコットレボリューションです。よろしくお願いします。よろしく。皆さんお祭り楽しんでますか？イエーイ。富山も梅雨明けしてすごく暑いのでね。暑いですね。皆さん熱中症対策とか気をつけて、ぜひお祭り楽しんでいってください。あの、初めて見たって人はね、あのちょっと前にカメラの人がいっぱいいるんですけど、ね、ちょっと遠慮せずぜひぜひ前の方にね、ちょっと私たちのお宅の人たちの空気を読んで、初めましての人がちゃんと見えるように場所を開けてあげてくださいね。あんまりカメラで陣取らないでくださいね。空気読んで。はい。そんなわけで私たちは富山県を拠点に活動していまして、県内外のいろんなイベントに出演させていただいてるんですけど、いつもこのピコピコハンマーを使って活動しているんですね。で、このハンマーにはある力があるので、ちょっとユナに教えてもらおうと思います。なんとこのハンマーで届かれた人は幸せになれます。やったー。ノリ悪いね。もうちょっと大きい声出せるでしょう。お祭りだしね、みんないっぱい大きい声でね、いっぱい大きい声出してくださいな。やったーって言うだけなのでね、説明しますね。私がなんとこのハンマーとか届かれた人が幸せになりますって言ったら、みんなで一緒にやったーって言ってください。お願いします。後ろの人もぜひお願いします。いきますよ。なんとこのハンマーで届かれた人は幸せになります。やったありがとうございます。ありがとうございます。今日はあの前回ね、あの港祭りに出演させていただいた時よりも人数が増えて4人で今日はやらせていただきますが、あのこのピンク色のなっちゃんの初めてのステージなんですね。なので皆さんぜひぜひ盛り上がっていってください。よろしくお願いします。すごい緊張してます。頑張ってください。ちょっとなっちゃんは次お休みなんですけど、私たちで頑張って盛り上げるので、頑張って見てみます。はい、それでは皆さんぜひ手拍子などお願いします。聞いてください、キラキラサマーバケーション。Yeah.
少し伸びてきた髪を揺らしてもしないふりで頑張っているのにいつも違うんだ抑えきれない胸の鼓動がおせかいする無邪気な風が頬を撫でるそれは恋が嘘だったりとかララララ君に忠実
とされてないね。まだストーリーのプロローグ。現状打破、戦火に負けず見事な花を咲かせます。ここで私たちから少し告知をさせていただきます。この後グッズ販売があるみたいなので、皆さんぜひ遊びに来てください。私たちが使っているこのピコピコハンマーや T シャツ、タオルなども販売していますので、皆さんぜひぜひ遊びに来てください。そして橋祭りをお楽しみ中だと思うんですけど、この後7時半から富山市にあるレベル3っていうところで私たちがライブをさせていただきます。岐阜県から他のねご当地アイドルさんも来てくださるので、皆さんぜひお待ちしています。明日も福井県に行ったりとヒコレボいろんなところに行きますので、詳しいことは公式ホームページ、ツイッター、ブログをチェックしてみてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。この音につられてちょっとたくさんの人が後ろにもねいると思うんですけど、ぜひぜひね前に来てくださいね。ハンマーで叩かれると幸せになれるっていう設定でやってますんで、ぜひぜひ遊びに来てください。はい、それでは次で私たちは最後の曲になるんですけれども、ありがとうございます。最後は途中から来た人は初めて聞くかもしれないし、最初からいる人はまたかよって思うかもしれないんですけど、皆さんね温かい手拍子や歓声おいおいリコールでぜひ盛り上がってくれると嬉しいです。じゃあなっちゃんと最後4人で頑張ろう。聞こえるものテーマいくつ。
た人は幸せになれるかも。やったー。今日暑いので皆さん水分補給とか熱中症対策とかしっかりしてくださいね。この後もお祭り楽しんでいってください。以上、私たち福岡レボリューションでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ピコピコレボリューションの皆様でございました。ファンの皆様の応援のもと元気いっぱいのパフォーマンスを見せてくださいました。どうぞ皆様今一度大きな拍手をお送りくださいませ。ありがとうございました。